それぞれのこだわりが詰まって、みんなで意見交換して、覚悟しきってきてるんで。結果、いいものはできるんじゃないかなと。絆っていうんですかね。このメンバーだからこそできたものやと思いますね。いらっしゃいませ。こんにちは。こんにちは。柴田と言いますよ。はい。よろしくお願いします。今回作っているのが三宝シリーズっていう3種類大まかに種類ちょっと分けてありまして、その中の今回ちょっと鉄シリーズのこちら八寸牛刀、これは全体が磨かれている、鉄っていうことでこの白くなっている部分が通常の地金と言われる、鉄で、ここが刃先は白神2号という鋼を使用しています。筋式の方は今度水シリーズっていう地金の部分が、ここが表面がステンレスでできてます。製作のちょっと工程順に並べてあるんですけど、こちらの方から原材料になってまして、火作りっていって炭造を伸ばして、で包丁の形にして、焼き入れ作業を行う。でこちらで発程を行って実際に仕上がるというような感じですね。でこちらも、同様ですね。こちらの材料から伸ばして成形をして最終的に研ぎ上がるというで完成形になるという感じになります。大体僕たちが意識してやってるのが、この元の厚みっていうのを残しながら、刃先に向かってちょっと絞っていくっていうんですかね。3.5 とか 3.8 ミリぐらいですね。ここぐらいの厚さだともう2ミリを切るぐらいですね。こうすることで包丁の抜けがいいっていう切れ味がいい状態に持っていくっていうのを意識して、こちらも牛刀なんで一応万能包丁として肉や野菜で、魚なんかも一応切れるという感じになってます。家事してる佐々木と言います。今僕がしているのは鍛造とか火作りって呼ばれるもので、こういう風な生地をこういう風にある程度の製品の形まで飛ばす工程をしています。一応温度計が入ってるんで、この温度数、だから1070度ぐらい今なってます。やっぱある程度の温度がないと、2つの金属が溶けてひっつかないので、逆に温度が上がりすぎると、脱炭って言って鋼にいい影響を与えないので、1000度前後ぐらいで僕は仕事してますね。暑いです、めっちゃ。大体何度くらいあるんですか、この。今まで、どれですかね。38度ぐらいですかね。夏もっと暑くなるともう40度越して45度とか50度とか。感動が終わりです。ものづくりなんで、
1回目でここまで伸ばそう、2回目でここまで伸ばそうっていうふうな、やっぱ頭の中に理想のイメージがあるんで、この頭の理想のイメージ通りに作業が進んだら楽しいですね。こっちが鉄で、こっちが水になります。表面がこっちは鉄、白2個、鉄の3層になってまして、こっちがステン、白2個、ステンの3層になってくるんで、ステンと鉄で表面の酸化の違いが出てきてますね。焼き生しっていう工程を今からします。僕らは石灰を使って、ちょっとずつ温度を保持しながら冷やしていくっていうことをしてます。田代です。型重ねて、ある程度大まかに形切ってからちょっと次の作業に進めていきます。鉄の方の酸化膜を取っていきます。この酸化膜をしっかり取んないと、僕らの後の研ぎの方の工程でもちょっと影響が出てくるので、ここでしっかり取ってあげる。これで取れた状態ですね。今日作ってくれたのが綺麗だったのですぐ取れたんですけど、やっぱ一個一個の工程っていうのは次の工程のこと考えてどうしたらやりやすいかなとか、そこを考えながら作ってます。これで終わりです。ありますよ。ギアが一番試されるのは夏ですね。本当に暑かったらもう炉の内走るの汗がすぐ蒸発して自分が汗かいてることに気づかないんですよ。僕結構ガサツなところがあるんで、あれですけど、田代さん結構その細かいところまで気をつけて丁寧に仕事されてるんで、そこをすごい尊敬してますね。自分が作るっていう意向になると、やっぱりいいものを作りたいっていうある意味で当然いいものは作りたいんだけど、数上げるっていうのが結構苦手というか、そういうところは佐々木さんは全然もっと作業を進めていける。相談しながらやってるのはすごい助かってます、お互い。次は今度、叩いて形厚さをちょっと整えてやる作業になります。3.8 ミリです。パッと見 0.5 ミリ違うだけでも結構厚さの印象って変わってくるんで、その辺結構細かく気をつけてやってる。一番の注意点っていうのはこれです。怖いっす。持ち方で言ったら下の指をこの親指よりはを前に出しといて、何かあった時にここで止まるようにしとけとか。まず一番重要なのは怪我をしないことのためのこの指を入れないっていうバフで一回グラインダーの粗い目をもうちょっと細かいようにしてあげる。
でこのグラインダーをすることによって、右の包丁に変わると。そうですね。でこれがこう目が細かくなったっていう。そうですね。今、同じ従業員で、僕と彼はもう一人で1から10までやってて、彼はまだちょっと家事始めて2年なんで、あっちで職人さんの元で修行しながらなんですけど、まあちょっとわからんこととか教えたりはしますね。怖い時とかないですか？あ、全然優しく。もうボロクソ言うんで。はっきり言うとこは言って、褒めるとこは褒めるってしか成長をしないんで、ここら辺ははっきりちゃんと言うようにします。そこまでで。8筋の方にちょっと調整し直して、了解です。これぴったりよりもちょっと長め、1ミリぐらい、1ミリぐらい長めにしといた方が後で微調整が切ったら、そこちょっと気をつけて。はい。気持ちいい。失礼します。ちょっとプレス使います。めっちゃでかいですね。めっちゃ危ないんで、ほんまに作業やるときほんま怖い。もう油断して、ここでうとうとするもんなら、多分指とか持ってかれるんで、油もいっぱいさして、大切に使っていきたいと。すごい。これが今。機械で、プレスすることによって左の刃に変わると。あ、こんな感じで抜けたやつですね。はいはい。で僕も将来的には手に職つけたいなって思ってたので、今入ってる青木刃物が見つかって思いっきり電話一人でかけてみてで一回見学とか来させてもらったんですけど、結局断られて、でその時に社長が不合格通知みたいなのが来た時に一回電話でありがとうございましたを言おうと思って電話した時に、社長がちょっとポロッと 2,3 年後まだやる気あったら連絡してきてみたらみたいな。でやっぱり心残りがあるというか、3年経った頃に電話かけてやろうと思ってで連絡取ったら社長が覚えててくれてて、話がどんどん進んでって会社に入れてもらって、まあでも入ってからがまた勝負なので、練習重ねて先輩よりももっといい職人になりたいなと思ってます。お願いします。この3つの刻印を打ち込んでいきます。
今こうやって蛍光灯に電気に向かって水平で見ても似てるんですけど、この包丁自体のこの曲がりは今まっすぐにこれまっすぐになってるんですけど、この峰側とこの刃の方でねじれるっていうことがあるんです。で刃の方から見たりちょっと峰の方から見たりして、この包丁のねじれを確認しています。このはみ出てる部分をこれからちょっと削って整えていきます。後でこちらの手前の方が今ペーパーで再度削ってこちらのレターで。もう焼き入れはその包丁の色をしっかり見るのはダメなんですよ。で明るいとどうしても温度が見えにくいんで、もうできるだけ暗い環境を作って最後に焼き入れをします。これはもう松炭ですね。赤松の炭です。炭によって火力であったりとか火の粉の飛び具合が変わってくるんで、火の粉の飛びも少ないですし熱持ちもいいんで、焼き入れには松炭ですね。焼き入れは包丁の命を込めるとか魂を込めるとかって言い方するんですけど、750から800ぐらいまで温度を上げて急冷することによって鋼が硬くなって、やっと物を切れる硬さになるんで、焼き入れをしただけやったら硬いだけなんで、硬いもの切ると欠けたり、それをちょっと抑えるための粘りを出すために炉の中で炙って焼き戻しをします。表面が酸化しないように、この僕らが泥って呼んでるもので表面の保護をしてるものですね、これは。難しいポイントはやっぱりその包丁の温度ムラをなくすために、包丁の厚みとかにもよってその温度の上がり下がりが変わってくるんで、そこら辺をもうイメージと現実がどんだけ誤差がないかを突き詰めていけるかが難しいところですね。
アシュロ君はほぼほぼあった時期が一緒やんすね。同時ぐらいやったら壊してええもんとこってきてくれるんで、研ぎの方も研ぎやすい。なかなか職人さんになってきてくれてんなと。仕事としてはまあもうほぼ研ぎメインでやってますね。見栄が大事だと、見栄えが。だからまあ最後の仕上がりがいかにどんだけ綺麗にできるかっていうのをちょっとそこは意識してはやってるんですけど。うまくこのラインが出ないんで、もうここからはちょっと手で僕らはもうすぐ隣なんで、まあこここうなってるからもうちょっとこういう風にしてほしいということは気になれば普通の須藤は言うようにはしてるんですけど、まあそのおかげで、まあ子らが上げてくる包丁は結構研ぎやすいのが多かったりもするんで。これは峰をちょっと光らしていく。この背中ですね。3種類のペーパーを使って徐々に細かくしていっていく。そうですね、これでちょっと光らしていくっていう感じです。今よりはちょっと光ると思うんで。光沢を、右側ですね。右側ですよね。ここを磨いて、指が入った時にちょっと痛くないような。
り右が今磨いたところ、左がまだ、まだこれからですね。全然違いますね。これ当ててもそこまでは差はないんですけど、やっぱりこっちのこの鋼が今のこれよりはもうちょっと艶が出るっていうんですかね。だいぶこの差っていうんですかね。特にこの鋼のところがこっちよりも光ってるとは思うんですけど。そうですね、光ってますね、ここのラインが。はい。なんでそこは。こっち側がまあショットを打った後っていうんですかね、まあ、この鋼と地金との差がこんだけまあ出るっていうので。西さんはどこですか？最後に切れるように小さい刃をつける作業に。刃がついてなかったらつるつるこう滑るんですけど、ちゃんと刃がついていればこうキュッキュッと引っかかるっていうんですか。絵付けはまたここから本社に行って、で本社の方で絵付け。これジーパンですか？ジーパンですね。これは今これでやったやつのちっちゃい帰りっていうんですかね、それが出てるんで、それをこれで取ってるっていう感じですね。帰りっていうちっちゃい削ったやつのピッピッと出るんですよ。これまだ取ってないやつなんですけど、取ってなかったらこうなんかこう引っかかってなかなかキレが悪いんですね。でも取ってあげると滑らかにこんだけ。みんな真剣に作業してるんで、いつも雑談してても、作業中のオーラと目つきがもう全く違うので、作業中はもう領域が展開されてて、
覚悟しきってきてるんで、そのぐらい言われて当然だなみたいなところがあるんで、きつく言われても愛だと思って聞くことの方が多いですね。だから逆に言ったら、そんなはっきり言ってくれる人って多分今少ないと思うんで、ありがたいなと心の底から思ってます。ニヤニヤしてる。嬉しいですか？嬉しいし、やっぱ言われてるうちが花なんでね。言われなくなったらお互いですけど、素直なんで、一回ここあかんよって言ったら次には直してくるんで、教えがいがあります。伝えがいがあります。いじめがいがあって。青木のその育成制度、こういう風に育てていこうっていうので、とりあえずやらして、で、覚えさせるっていうタイプやったんで、他の鍛冶屋さんやとそういかなくて、でも青木はそのやらせる、早い子でしたらもう3人で1から10までやらせれるようになってるっていう、一人前に育てる短さが青木に入ってよかったメリットですね。ものづくりが好きだからっていう変わり者が集まってるんで、一本のこのものに対してそれぞれのこだわりが詰まって、さらにより良いものができたっていうのは三宝シリーズの中で、このメンバーだからこそできたものやと思いますね。僕の目標として、堺で作れる包丁は全て作れるようになりたいっていうのが目標の一つにあるんで、その目標に向かってみんなで一緒に切磋琢磨できたらいいなって思ってます。そういう散歩シリーズを立ち上げるっていう中で、ちょっとこうみんなで時間をちょっと作り合って作るっていうような、うまくできない部分であるとか、みんなで作ることで新しくこうアイデアが浮かんできたりと。で、作業の改善点、作業レベルも上がって、より多くこういいものを作ることができる。そうやってみんなと協力しながらやって生きてるっていうのが、絆っていうんですかね。このちょっと新しいシリーズを育てていくっていうんですかね。メンバーみんなで、完成度のもっと高いものに。で、これがまたこう、新しい柱になるっていうんですかね。またここをベースにして、他の製品、ちょっともっと魅力的な製品を作れるように、しっかり、育てていきたいなっていうふうに思ってます。やっぱりもうすぐ横に火事があるっていうのが一番のお互いにちょっとメリットはあるとは思うんですけどね。言いにくくてもなるべくお互い言い合うようにした方が結果いいものはできるんじゃないかなと思うんですけど、こうなってるよって言うたら「あ、分かりました、じゃあちょっと次からそこ気ぃつけてやります」って言ってくれるんで、そこはほんまに助かってますけどね。みんなそれなりに一生懸命丁寧には作ってはくれてるんで、こっちもそれに応えるようには研いでるんで。例えばですけど、焼き入れ終わった後の歪み取りで包丁を割っちゃうこともあるのでがっくりくるんですけど、やっぱ他の人もやっぱりそこは通ってるので、共感してもらえるっていうのがすごい、そこの辺は救われたかなっていう。今いるメンバーと何か目指したいものあるのかなと思って。みんなでってなるとやっぱり三宝シリーズなのかなっては思うんですけど、新しいものを作っていくっていうのはやっぱりその工程っていうのは結構楽しいので、みんなで作って意見交換して改善していって、みんなに買ってもらって良かったって言ってもらえるようなところが目指せれたらなとは思います。